なあレイム、今日って雨降りそうじゃね？そうね、レインだね。でも、レイニー、とは言わないのか？その使い分け、ちゃんとできてるか？まずレインは名詞や動詞で、雨、そのものを指すんだ。じゃあレイニーは？レイニーは形容詞で、雨がちな、雨の多い、って意味だ。天気や日にちの説明に使うんだぜ。なるほど。でも、イトズレインプデイって言ってる人も見たことあるけど。それ、文法ミスだな。イトズレイニープデイか、イトズレイニングプデイが正解だ。まとめいくぜ。同じ雨でも、役割が全然違うのね。天気の A を、ちゃんと使い分けられると話が自然になるぞ。もしよかったら、チャンネル登録と高評価、よろしくね。